アイテム番号 SCP-220-JP オブジェクトクラスセーフ特別収容プロトコル SCP-220-JP は現在27の個体がセクター8192に存在する第三生物収容室の携帯型電波受信機が接続された水槽によって飼育されています。収容室は通気口を除き厚さ3センチメートルの鉄製の隔壁に覆われており、隔壁と外部の隙間には財団が手配した電波妨害装置が取り付けられています。職員は1日に1度かならず収容室の入り口に設置されているチェッカーを使用し、収容室内において全ての電波系統による干渉の履歴の調査を行ってください。SCP-220-JP が水槽内に収納されている間は水槽の内部に水を張ることは禁止し、普段は1ミリメートル未満の網目状の蓋をかけ飼育を行ってください。飼育当番員は給餌口から日に3度。それぞれの個体のサイズに合わせて市販の魚の切り身を与える必要があります。1週間に1度水槽内部の掃除を行う必要がありますが、糞尿の掃除にのみ関しては専用のエージェントを一人配備し毎日の清掃を義務付けられます。一日における飼育作業が終了すると、エージェントは各水槽に設置された電波受信機を回収し、予備をそれぞれ設置した後第6研究室へ回収した受信機を運んでください。また水槽内に卵が確認された場合、即座に専門のエージェントの手によって第6研究室への移送を言ってください。また空調は室温が常に20度に保つように設定した上、24時間体制で換気を行う必要があります。第三生物収容室内における喫煙及びその他火器の使用、またアンモニアの発生に対しては厳しい処罰の対象となります。説明。SCP-220-JP は、県、市の沿岸部で発見された、空中を浮遊するイカです。外見はヤリイカに酷似しており、体長は 250mm から 300mm のものがほとんどです。漁師によって海岸部の砂浜に群れで飛来していた13匹の個体が投げ網によって捕獲され、大学研究室に引き渡されたものを財団が引き取り、関係者に記憶処置を施した後にセクター8192に収容されました。財団が調査を行ったところ SCP-220-JP が以前から発見されていた形跡はなく、最近出現したものであることが判明した以外、情報はつかめていません。また、SCP-220-JP は全ての個体のエンペラ部に、フィニッシュードプロダクトと印字されています。SCP-220-JP はその特徴の一つとして、質量を全く有していないかのように振る舞うことが挙げられます。SCP-220-JP を対象とした重量を測る試みは全て失敗に終わっており、加速度式質量計を用いた実験を行ったところ限りなくゼロに近い数字であるという結果が得られました。空中浮遊は SCP-220-JP が大気圏に存在する空気ほどの質量も持っていないという事実を示していますが、なぜその状態で気圧に耐えることができるのかは未だ判明していません。また空中を自在に遊泳していることから自らの質量をコントロールしていると考えられていますが、そのメカニズムも未だ解明されずにいます。また、SCP-220-JP は自らの脳とフツリアイーナほどに発達した眼球と、視神経を有していることが解剖の結果明らかになっています。解剖の結果 SCP-220-JP が有する脳は、一般的なヤリイカのものと全く同時物だと判明しましたが、眼球、視神経はおよそ一般的なヤリイカの500倍以上の視覚情報の処理が可能となっており、現存する野生生物の中ではこれに比肩する生物は発見されていません。これを一般的なヤリイカの脳で処理を試みた場合、明らかに不可能であるという研究結果が報告されており、財団の有する情報機器を用いての SCP-220-JP の視覚の再現実験が現在行われています。SCP-220-JP は財団がこれを収容してから、
微弱な電波を発信していることが確認されました。この報告から即座に SCP-220-JP の発する電波について調査を開始し、外部への情報の送信を危惧して第三生物収容室に特殊な設備が施されました。現時点において判明している送信情報は映像データであるということのみですが、外部の要注意団体等への財団の機密情報の漏洩を防ぐために常に電波妨害を行うことが義務付けられています。これらの特徴を除いて SCP-220-JP は一般的なヤリイカと全く同じように振る舞います。SCP-220-JP 同士で生殖行動を行い増殖するため、財団は収容中に卵を用いた養殖も成功を収めました。SCP-220-JP の幼体は大変弱く、自然界では鳥類の餌になっていた可能性も見られており、財団が収容する SCP-220-JP 以外の個体を発見するために、エージェントらによって、県、市周辺の鳥のクソの調査も行われています。しかし SCP-220-JP 自体は大気汚染。特にアンモニアに大変弱いことから市街地での生息は難しいと考えられています。ポイ SCP-220-JP 研究記録。個体 SCP-220-JP A への質量調査実験。実験日時2000年月日。全長 273mm の個体 SCP-220-JP A を用いた加速度式質量計における調査では、小数線13位を超えたところで対象個体が興奮し暴れ出したため失敗に終わりました。体また表をナイフで切って微量な血液を採取し調査したところ、財団の有する全ての機器がこれを質量が存在しないものと判定したため実験を終了しました。実験日時、2000年月日。前回の実験により衰弱した SCP-220-JP A 再度調査を行おうと捕獲したところ、博士のミスにより手で握ったことで対象は圧死しました。その後終了した SCP-220-JP A をロードセル式電子天秤、フォースバランス式電子天秤、また無重力空間における加速度式質量計により計測した結果、重量を全く確認することができませんでした。前回の実験における小数線13位に存在した数値との相違から、SCP-220-JP は何かのメカニズムを用いて自らの質量を変化させる可能性を有していることが確認されています。個体 SCP-220-JP B への電波調査実験、実験日時、2000年月日。全長 247mm の SCP-220-JP B を対象と始発している電波の調査が試みられました。財団が保有する VHF 用、片電波受信機、また S バンド、C バンド、X バンドに対応したマイクロ波信号受容器を用いて送信されているデータを解読したところ、大量のダミーデータの中に WMV、AVI 形式の2種類の動画データの存在を発見しました。内容は SCP-220-JP B の視覚を映像化したもので、SCP-220-JP B を収容した水槽、セクター、8192内の廊下、研究室の様子が確認されました。同じ実験を他2匹の個体で行ったところ、同じようなデータが発見されましたが、総じて3分前後で終了する程度の映像しか確認されず、SCP-220-JP は数分ごとに送信データの更新、削除を行っていると推測されます。実験日時、2000年月日、SCP-220-JP B に対し、以前までに記録、送信されたデータのサルベージを試みました。麻酔を用い生存した状態で SCP-220-JP B の脳の記憶領域の電気信号解読を試みたところ、編集済み。実験日時、2000年月日、前回得た情報をもとに SCP 編集済みを用いて SCP-220-JP の発生源の特定が試みられました。
その結果、SCP-220-JP-B の出火直後と思われる県、市の映像データが確認され、即座にエージェントが急行し、編集済みを制圧しました。その際に、編集済みの手によってほとんどのデータは消失した後でしたが、SCP-220-JP が編集済みによる偵察機の役割を果たしていたという事実が得られただけで大きな収穫となりました。現在まで、編集済みの襲撃やコンタクトがなかったこと、また収容時の移送に密閉コンテナを利用したことから、財団施設の位置情報やその他機密データの漏洩は幸いにも大きくないと考えられていますが、電波対策設備設置以前に SCP-220-JP と接触した職員、エージェントはセクター8192からの移動指示が下されました。この他の SCP-220-JP の生産プラントの存在を考慮し、現在も SCP-220-JP の情報のサルベージが行われています。